なかなかライブのチケット手に入らないな。あれ？公式で特別キャンペーンやってる。アリーナ席2枚で定価より安い。すごいすごい、買っちゃえ。ダメ、それ偽サイトです。インターネットでのチケットの売買では信用できるサイトなどであるか特によく確認しましょう。一見して本物のサイトも偽サイトかもしれません。お金を騙し取られた上に個人情報や大事なクレジットカードの情報も抜き取られる可能性があるので、取引や情報の入力は慎重に。また2019年6月にはチケット不正転売禁止法が施行され、非公式の売買は違法となる場合があることにも注意しましょう。主催者が運営または公認するリセールサイトでの定価による売買のみが認められているチケットが別のサイトで売られていても偽サイトか不正転売じゃから、公式サイトなどでそういった情報も確認しましょう。